さあ、はい、裏がありました、はい、先生先生ちょっと解説あお願いしていいですか、はい、ね立たないのね立ちましょうかどっちでもいいだんだん省エネになろうとしてきちゃってそうねそう自分で書いて自分なんか圧倒されちゃってさ思わず座っちゃったわそういうことねはいこれねまあでもそうね この人に先生を任せましょうかねそうだねここからねそうだね、うん、まあとにかくもう、まあ、この人が言うにはやっぱ、うん、わースクールアイドルって最高だーっていう気持ちのともに、うん、あと一つ言わせて あなたちゃんさ前田書くあなたちゃん書くじゃん、うん、書いてるじゃん、うん、あれね最近書かなくなってきたらね、うん、いろんなスタッフさんからあれ今日は書かなくていいんですかって求められてる求められてるってあるんだよそうめちゃめちゃそうなんか私もこうやって会社見ながらひなきちゃんめっちゃいいこと言ってる、うん、ホワイトボードの存在感すげえなって思いながら確かに、ね、インパクトがねインパクトすごいですからねでももう本当にもう私のこの絵に現れるぐらい、うん、もう本当に素敵なそうだね会でした、うん、よかった本当によかったありがとういいのよ映らなくていいのよツーショットねいいのよツーショットいいのよありがとうございますありがとうございます、はい、皆さんもね楽しんでいただけたでしょうか、うん、というわけで以上みんなでテレビアニメ第5話の魅力をとことん語る会でした、うん、はい